はい、皆さんこんばんは、ミュージックモールの時間がやってまいりました、2014年、早いもんですね、もうあの秋、そしてね、冬が瞬く間にね、やってこようとしてますけどね、今日のミュージックモールはね、佐藤岩博さんをね、特集させていただきます。もうスペシャルなね、いろんなあのライブ模様を、もしかしたら編集できるかもしれませんし、楽天社がね、もちろん中心になった、ライブということでね、1年に1回の北海道に来ていただける、佐藤岩さんのステージ楽しんでいただきたいと思います。やはりね、1970年代の、フォークの心というかですね、そういうものがあのたっぷり込められた歌というのはね、あのいつの時代でもやはり聴いていてね、あの心地よくあの心の中に響いてくれたらと思います。ミュージックモールとしてはね、2回目の出演になりますけど、もうあのこれから、ぜひね、ずっと年に1回は登場していただきたいなと思ってる、シンガーソングライターです。俳優さんとかね、声優さんをやりながら、様々な活動をしてます。で、元放送作家でもね、あるんですけどね、もう本当に多彩な、一面がね、アートですよね。まあシンガーソングライターというよりも、もうあのアートとしてのステージに近づいているのではないかなというふうに思います。そんな佐藤岩さんのステージをお楽しみください。それでは、どうぞ。大ちゃんという、草の太郎という役者がいました。彼も52歳で行っちゃったんですけど、大好きな役者でした。大ちゃん、記憶は新たに
あんたの笑い声チラチラチラと灯る。夏にタンポポの花を、ね、摘んで、それでもって、眉毛を作ります。そう、ふとしたお湯の中にぶち込んで、一晩置いて、で冷ましたところにそれをこして、その上に回り、パンにイースト菌乗っけてちょっとね、浮かべると、2、3日するとブクブクと発酵してきて、発酵しだしたら、まあ、それを取り除いて、ね、パンを取り出すとどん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 発酵が進んでいって2ヶ月ぐらいすると立派なスパークリングワインになりまして、これが、ね、また美味しいんですよ、ね、でこの歌は、ね、半年経ってそれを飲むとその夏が蘇ってくるという歌なんですけど、自分で作るとまあ半年もたないんですよ先に亡くなっちゃったThank you.
ダメ休み大月さんというのは2009年に一番最初が青空で、2番目が2001年出した星空で、で3番目、おやすみお月さんと、ほとんど天に関係ある感じですけどね。なんか偶然そうなっちゃったのかな。人に聞くなって。好きなんですけども、そうじゃないようなちょっと困ったような感じの人もいる歌です。それよりは月見てる方がいいなってそういう歌。失礼な歌。Thank you.
昼髪に染みついて満ち足りてるふりした、下で寝ずりけたたましい笑いで人を振り向かせる、一杯も飲みきれず悪酔いしてるあんた、だからバイバイ、そこまでバイバイ、バイバイ聞くでも眺めるこのさ、きっちり閉じた膝で人を押しのける体の線もとっくに崩れかけてるあんた、だからバイバイジョイ、そこまでバイバイ、バイバイ月でも眺めにこのさ、ハロー、うん。本当じゃあ、最後に星空を。今のようにちょっと、バックをつけてもらうと本当に嬉しいですよ。CD 持ってないのかしらと思って本当ですけども、オードリー・ヘッパーンとゲリー・クーパーの昼下がりのジョージという映画が昔ありましてね、それのテーマのファシネーションっていうのは、まあ、オードリー・ヘッパーンが好きなんだって、そのファシネーションに詞をつけたんです。星空、ベランダの隅ではぐれたコオロギが呼ぶ、あれ言いませんでしたっけ、だから CD を買ってくれないっていうのは買ってないっていうのは分かっちゃいますよ。あそこにカウンターのところに3000円のと1500円のと3種類ずつですけど、ね、これは星空というものの中で、呼ぶったら呼ぶっていうふうに答えてくれると嬉しいなという、決して強制ではないです。本当に誰か自分の好きな人のことを思って呼ぶっていうのに、ね、そんなに頑張って言わなくていいんです。呼ぶって呼んでくれる好きな人がいないんだったらしょうがない、ね、いるかいないか分かりますよね、これでね。ベランダの隅で
濡れた頃には呼ぶ呼ぶ星空を震わせ完成塔が遥かな飛行機を呼ぶ呼ぶ星の隙間を塗って世界中が仲間を呼んでいる。たった一つの声聞き取るために、星空の下で電話のベルが鳴る。呼ぶ呼ぶ釣れない恋人、無線は遠く波の上漂う。幼い声母親を呼んでる。地上は今呼び声でいっぱい、星の瞬きさえ霞むほどに。ララリララありがとうございました。佐藤博というキーボード奏者がいて、大体年格好も同じぐらいだったので、ね、僕がちょっと区別するためにガーッと呼んで、あん中にリトルネームを入れました。最初はじゃあ、房子さんにカッパという歌を歌います。
海の底で地球を枕に、それともそれとも広い海の上、大きな体をぽっかり浮かべて、大きな体をぽっかり浮かべて、どうやって眠るんだろうか、草原の片隅膝を折り曲げて、それともそれともぐるり仰向いて、月に腹を向けて高く足を上げて、月に腹を向けて高く足を上げて、私は釜猫。
れない雨は鼻水止まらず顔も体もぐちょぐちょ私はダメな釜猫毎晩かまどの煤の中で寝るから真っ黒私は寂しい釜猫咲いたのわかんねえいつ帰る